どうも、ひなたあいこです。さあ、皆さん違いが分かりますか？ソファー来ました。また新たに家具が一つ増えました。このソファーちょっと可愛くないですか？私選んだんですけどめちゃくちゃいい感じのソファーで、ここにもう泊まれます。ベッド代わりにもなる。さあ、というわけで今日はこんな感じでお届けしたいんですけど、なんか最近まだこの部屋で不満に思ってるところがあって、これこの壁紙青くないめちゃくちゃ青くないですか？で、何するにもやっぱりこの青がすごい主張してくるので、ちょっとこれ変えたいなって思ってたんですよ。で、思い切って今日はこれを変えてやろうと思います。するしない？というわけで、じゃん、壁紙セット。ふー、え、自分でやるのこれロールさもらったけど、これ自分でやる、自分でやるの？これ本当に業者頼んだ方がよくない？これ自分で貼るっぽいです。これだけ渡されてこれだけ渡されて自分であとやるみたいな、この無謀なチャレンジ。ちょっと一回、まあいいや、ロールはいい、これあるじゃん、こっち出してみていい？もう全然乗り気じゃないよこれ気づいた？何人か気づいてない？日向さん、これ乗り気じゃないですねみたいな、あんま映んない鏡みたいなやつ出てきたこれ見たことある、なんかこうやるやつでしょ、水気切るやつだこれなんだっけ、ワイパーみたいなやつ、あとカッター、まあ壁紙切るやつだね。すごい貼り方書いてありますね。ふわ説明読んでも不安しか出ないんですけど、え、これでできるの？本当に私が一人全然スタッフがうなずかない、うなずかねえし、一緒にやる気も出さない壁紙はこれは、これ賃貸で貼れるやつですね。このスタジオ買ってないんで、賃貸なんで賃貸でも大丈夫な壁紙を注文したら、見て、何も貼り方がこっちにもね、はい、書いてあるんですけど、日本語が一個もらないどこで買ったんだよ、なんて書いてあるかわかんねえよ。え、まず切る、まず切んのかな。とりあえず一人でやってみたいと思います。壁中央から端、空気を押し出すように、ちょっと何言ってか分かんないちょっと何言ってか分かんない。貼ります。真ん中から いきます。真ん中絶対間違ってるね、これ。貼ってヘラで空気を抜いていくってことよね。分かんない、これ大丈夫？こんな中ブルブルやってて大丈夫なの？合ってるこれ？不安なんだけど。どこでもいい？もう貼るよ。ちょっとね、壁紙の上から壁紙がそんなに貼れないんだけど、これ粘着足りてる？ちょっとなんかいくない？プロっぽくない？つなぎだからさ、すごいよ。これよくない？結構ちゃんとできてない？でも今まで真ん中から貼る人がいたかい？壁紙を過去に真ん中から貼る人がいましたか？歴史上います？私はいないと思う。ちょっと新たな情報言っていい？私ね、大工の孫なの。知ってた？知ってる人は知ってる？そうなんだ。そう、私のおじいちゃん大工なので、おじさんがね、設計士とか建築の人です。なんか芸術派の一家だと思うの、うち、多分。うまくね引退後は壁紙職人に なれるように、ちょっと棟梁に入門して。汚いけどできた、見て、ちょっとすごい波打ってるけど、ここは分かんないでしょ、ここアップにすることないでしょ、動画で。
一枚貼れたよ。もっと褒めてよ。マジで待ってない。でなんかみんなちょっとマジなんか温度差すごくない？もっとなんかすごいですねとか言ってよ。ね、この壁紙の DIY セット欲しいわ。仮パクしてこう。壁紙貼れました。わーい、ふう見て。ちょっと結構初心者にしては綺麗にできたんじゃないですか。結構良くない？ここら辺とかつなぎ目分かんなくないですか？あんまり分かんなくない。はい、というわけで壁紙自分で貼りました。真っ白。だから白のがいいね。白のが部屋広く感じるし、なんか何の家具でも合わせるし、いちごちゃんがより可愛くなるんじゃないかなと思います。さあ、というわけで今回は壁紙自分で貼りました。もっと今度さらになんか作りたい欲が出ました。これ私結構好きだわ、作るの超楽しかった。なんか全然もっとつまんないしできないもんだと思ってたら、全然すげえ楽しかった。だからちょっとどっかに入門してもっと綺麗に貼れるようになりたいと思います。さあ、というわけで皆さん動画最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。 Twitter もフォローしてね。バイバーイ。